皆様おはようございます。まかない道場でございます。ですね、豪雨警報が出まして、1分経ったんですが、激しい雨が降り注いでおります。こんな感じでございます。見えますでしょうか。非常に激しい雨が降っております。非常に強くなってまいりました。雨粒がもう大きいですね、これはね。屋根が白いです。